2024年7月から9月に愛媛県では140カ所で 140.1 ヘクタールの森林変化が確認されました。四国中央市のこちらの保安林内では、今回愛媛県で最大となる 10.7 ヘクタールの森林変化が見られました。松山市のこちらの保安林内では、今回愛媛県で2番目、3番目の大きさとなる森林変化が見られています。